No more rules. Kate. 皆さんこんにちは。ケイトの YouTube チャンネル、その名もケイトチャンネル、今回もよろしくお願いします。ところでカンさん、今日のセットなんですけど、前回の動画と違うところ気づきましたか？これですね。これです。8月に発売されたデザイニングブラウンアイズの中条さんのポスターですよね。はい、実はこの中条さんのポスターなんですけれども、この時のメイクはもちろんネイルまで全てケイトのアイテムでやっているんですね。以前インスタグラムでケイトチャンネルでどんな動画を見たいですかっていう質問をさせていただいた時に、ケイトのアイテムでフルメイクをした動画が見たいだとか、ケイト縛りのメイクが見たいっていう回答をたくさんいただいたので、今回はこの中条さんが使っているメイクアイテムを使って私たちがフルメイクにチャレンジしてみるのどうでしょうか？すごく楽しみです。どういう仕上がりになるのか、そして中条さんのこのビジュアルに少しでも僕たちが近づくことができるのかチャレンジしたいなと思います。じゃーん、まるでいつもの CM みたいな兄弟なんですけれども、今から中条さんのこのポスターと同じメイクを雅子さんと一緒にしていきたいと思います。はい。で、私とカンさんは今お互いが見えていない状態になるので、最後にお互いの仕上がりを見せられるように頑張りましょう。今僕の左耳にイヤホンが入ってるんですけれども、中条さんのメイクをいつも担当してくださっているメイクアップアーティストの中野明美さんと弊社の開発担当のマリーさんが声でつながっています。よろしくお願いします。お願いいたします。ということで一番最初はベースなので、このリセットカバーベースを塗っていきたいと思います。明美さん、そう指で塗る時のコツとかってありますか？そうですね。手早くもうフェイスラインに向けて薄くなって消えていく感じで塗ればいいと思います。はい、透明感が出ましたよね。出てますね。ツヤも綺麗に出たかなと思います。続いてファンデーションパウダリースキンメーカーを塗っていきたいと思います。僕は04番です。私は02番を使います。今回のこの中条さんのここはカバーしっかりするとかってありますか？ポイントは。ファンデーションを濃く塗った顔っていうちょっとお面っぽくなる顔、やっぱりちょっと老けてしまったりするので、全体に同じ厚さで濃く塗るっていうのはどんな人にもおすすめしないかなと。2色塗りとかしてもいい。二色使い。ちょっとカンちゃんに借りてみるっていうのは今どうでしょ借りてみていいですか？もちろんでう？どうぞやってみてください。どうぞ。ちょっとフェイスラインの方を暗いファンデを混ぜて、フェイスシェードとかをたくさん使わなくても顔塗りたいかな。最初のそのファンデの段階で生まれてくるので、いいんじゃないかな。シュッと。すごくいい。気になる。めっちゃ見たい。誰にもわからないフェイスシェードってことで。でアイシャドウはデザイニングブラウンアイズのブラウンの1番です。このアイシャドウの一番左の色はどれぐらいの範囲で入れたら中条さんのメイクに近づけますか？そうですね。これ本当に薄くまぶた全体に入れても綺麗かなと。そしたらカラーシェードを入れます。僕は入れます。目尻の3分の1をくの字に入れるんですよね。そうです。今入れてくれているところをちょっと気持ち幅広めに重ねるのがポイントです。色で拡張することによって古臭くなくって、もちろん目も大きく、目幅も大きく見えるってことですよね。くの字は上に上げてくの字ではなく、目尻が下がった先ぐらいのくの字に。僕のくの字じゃあちょっといいかもしれない。すごく綺麗です。綺麗。それとですね、
アイシャドウを素敵に見せたいときは眉から描いてはダメなんですよ。いつもの顔になっちゃうから、いつもの眉毛に合うアイシャドウの塗り方じゃアイシャドウがかわいそうじゃない。今日はこのオレンジを見せてちょっと素敵なあゆみちゃんメイクにしてみようっていう時にシャドウをまず決めて、そのシャドウの素敵な目に合わせた眉を作らないと。今日1ポイントのところからスタートした方がより可愛くなれるっていうことですね。すごく優しくて綺麗ないい目になりまし嬉しい。ちょっと近づきましたかね、中条さんに。た。うっかり間違えて呼んじゃうかもしれない。スーパーシャープライナー EX2.0 の DR1 番。僕普段アイライナー使わないんですね。かんどうちゃんしたらいいのはか迷目尻だってます。け目尻だけちょっと下げて引いてみるとどうでしょう。ちょっとでちょっと引いて一回鏡見てみて。印象変わりますね。顎を上げてまぶたを伸ばす感じで眉毛を上げる。そうです。顔がなんか赤上げて白下げてみたいになってますね。気持ちが。やっぱり一発でこう細く描けるのがお気に入りポイントです。挟んで向けたい方向に指でまつげを整えたりもします。こういうことですか？そうです。ちょっと指でいろんな方向向けてキュッて挟むんです。そしたらマキシマイザーですね。シマイザー、はい。これはマスカラ下地なので、これをマスカラの前に塗っておくことでしっかりとロングもボリュームも上向きまつげも作りやすい下地になっています。目のカーブに沿うように設計されたブラシになっています。そういう形になってるんですか、これ。まさかさん知ってました、これ。今私もずっと気になっていたびっくりした。確かに目に当たらないです。ね、当たらないよね。そしたら次はマスカララッシュフォーマーのロングのブラウンの2です。根元にたっぷりつけて毛先はスッと抜けるように。かんちゃん、今度は分かりました？わかりました。向き。視力検査のスプーンって思ってます。そうこのラッシュフォーマーはまつげにカーブを癖づけるので、まつげの内側と外側ダブルで固定し、美しいカーブを保ってくれるんです。眉尻はちょっと長め。ちょっと長め。平行眉で眉尻はちょっと。これ私の眉毛でも平行眉できますか？先にマスカラで雰囲気を変えちゃうっていうのもいいって感じ。そうすると私割と平行眉だわって分かるかもしれない。左眉の方がちょっと山っぽく整っているので、ちょっとそこを下に向けて、そうですね、下に向けてちょっと溶かして、そして下のラインを眉尻に向かってスッと整えるだけでちょっと平行っぽく。なんかすごく楽でした、いつもより。僕はデザイニングアイブロウ 3D の EX7 番オリーブグレーを使ってきます。ちょっと抜けたところがあったりする人とかも、これで本当にちょっと埋めるだけですごく自然な眉毛になったりする。男の人にもすごくいいパレットですよね。そう思います。ノーズシャドウですか？それの一番淡い色を丸いブラシの方でちょっと取って、眉頭から鼻の方にスッスッと2回ぐらい入れてください。いいですね。じゃあチークをちょっと軽く入れましょう。ハイライティングカラーニュアンサーの EX2 番オレンジイエロー。軽くイエローをオレンジで本当に軽くちょっと混ぜて、頬骨の上フェイスラインの方のから入れたりするんですけれども、こっちからこっち。はい。みんながそれぞれ持っている血色感をちょっとコーラルっぽく浮き上がらせてくれる感じで、そしたら最後リップに左側にあるレッドのカラーを先に唇に塗ります。でそこで血色感を与えた後、右側のヌードカラーでそのレッドのカラーをなじませて
いくというものになってます。自分好みの狙った赤が出るといったのが商品のポイントになっています。少しもやっとしてる方が今時で可愛いなと、あやみちゃんみたいなメイクをするのであれば、したいです。目標です。でも本当にメイクの上達ってモノマネから始まったりもするので、何かと同じ顔に作ってみようってやるところからラインの引き方を覚えたりとか、色のこの出し方を覚えたり、リップラインの作り方を覚えたりするので、こうやってポスターを見ながら真似してメイクをするのはすごくいいことだと私は思ってるんですね。だから今回とかすごい私見させてもらったけどとても楽しいです。完成しました。じゃあ、すごい。本当に目元すごい綺麗だね。アイシャドウすごいです。はい、ということで今回は8月に発売されたデザイニングブラウンアイズの中条さんのポスターと同じメイク、フルメイクをしたんですけれども、まさこさんメイクしてみていかがでしたか？まずめちゃくちゃ楽しかったです。やっぱりメイクのポイントを教えていただきながら完成させていくっていうところが楽しかったですし、近づけたか近づけないかっていう近づけなかったかっていうのはちょっと皆様にお任せして、私たちはすごく楽しめたかなと思います。カンさんはどうでしたか？中野さんから直々にアドバイスをいただきながらメイクできたのがすごく楽しかったし、たくさん学びを得ました。これからも楽しくメイクをしていきたいなと思います。今日も動画見てくれてありがとうございました。皆様もよかったらこのメイクチャレンジしてみてください。チャンネル登録と SNS のフォローもよかったらお願いします。ノーモアルールズ、ケイト、バイバイ。バイバイ。 No more rules. Kate.